京都の寺に伝わる一服の掛け軸。前回この掛け軸の修復の一部始終を紹介した。室町時代の僧侶蓮如上人によっておよそ550年前に書かれ、ご本尊として信仰されてきた。その歴史を物語る横折れや亀裂、劣化が激しく紙がバラバラに欠損し深刻な状態だった。その修復に挑んだのが修復師間部七瀬。文字が書かれた掛け軸の命本紙、保護のために貼られた何層もの和紙を慎重に剥がしていく。そしてそれを洗浄し汚れを落とすと、横折れ一つ一つに細長い和紙を貼り補強していく。こうして550年の時を経て現代によみがえらせることができた。京都最古の花町上七軒。京の風情を今に伝えている。その一角にある京表具の老舗藤田月華堂。ここに京表具千年の歴史を受け継ぐ若者がいる。表具師後藤優斗23歳。若き修復師から本紙の未来を託された。修復することでその過去から現在に、その仕立てで現在からこう未来に残していけるように、欲を言ったらもう永遠に残ってほしいものなので。後藤さんは新潟県出身、祖父の代から続く表具店の3代目として生まれた。幼い頃から父の背中に憧れ、高校卒業後京都の表具師藤田義雄氏に弟子入り、10年修行した後家業を継ぐと決めた。そして現在5年目を迎えようとしている。京具って言ったらやっぱり京都が古い歴史があって本物を見れるので、本物の作品にこう携われて願いを叶えられる場所だと思ってます。都が置かれ雅の文化の中花開いた京表具。表具師は本紙の周りに切れ地を使って装飾を施し表具を仕立てていく。恵まれたことに日本にはね、和紙という非常に優れた紙がありますのでね、和紙を使わせていただくことによっていい表具ができる、良い修復ができるというのがもう一言ですね。この先数百年後世に残る掛け軸に仕立てる。ただ単純に標語をしてるだけでは後世には絶対残っていかないので、そのためにもいい標語を作り続けたいと思ってます。修復を終えた本紙にはシワやたるみが残っている。糊の水分と
和紙の伸縮を利用し本紙を伸ばす。濃い糊は乾くと硬くなるため、できるだけ水で薄めた糊を使う。表具師は用途に応じてさまざまな刷毛を操る。この大きな内刷毛を使い、和紙と本紙をなじませる裏打ち。薄い糊でくっつけるだけではちょっとくっつかないので、打ち込むことでしっかりくっついてくれます。経験に裏打ちされたなどと使う裏打ちという言葉はここから生まれた。傷まないようにしなやかな掛け軸にするっていうのが、あの糊を薄くするあのもう最大の要因ですね。裏打ちした本紙はピシッとまっすぐになりました。それを板に貼り乾燥させることで、さらに癖が取れた美しい本紙に生まれ変わる。この日修復を依頼した寺の僧侶が生まれ変わった本紙と対面する。この歴史の重みが輝いてくるような感じしますね。その本紙を引き立てる切れ地を棚に収められた西陣織の中から選び出す。師匠の藤田氏の腕の見せ所。そして選んだ取り合わせは、この取り合わせで荘厳さが増すような感じがいたしますね。あの心に残る掛け軸になると思います。心よく残るというのはやっぱりあのいい用具だと思いますしね。掛け軸は本紙の周りにいくつかの切れ地を組み立てることで形作られている。それぞれに和紙を裏打ちする。本紙や切れ地の状態を判断し、産地や厚みの違うあらゆる和紙から最適なものを選び出す。このわずかな厚みの違いで仕上がりが大きく変わる。本紙と切れ地それぞれ伸び縮み伸縮率が全然違うので、そういったものをまっすぐかかるようにその裏打ちの紙で調整していきます。裏打ちするのは役割の違う2種類の和紙。切れ地に直接貼るのは和紙の中でも特に丈夫な美濃紙。伸び縮みを防ぎ補強が目的。その上にしなやかなミス紙を貼り重ねる。貝殻を細かく砕いた五分を一緒にすくことでしなやかさが生まれる。実はこの時繊維の向きや貼り方を変え、掛け軸がまっすぐかかるように調整していた。巻いて収納する掛け軸はどうしても形が歪んでしまう。へっこんできてしまうので、掛けた時にそのまっすぐかかるようにまっすぐよりも気持ち膨れてる、お腹が出てる状態。本紙と切れ地の癖を見極め、和紙の伸縮を強くすることで膨らみをつける。そういうのが全部できてしっかりまっすぐかかるので、そこは一番難しいとこですよね。この後掛け軸の姿に。掛け軸の姿に仕立てるため切れ地を掛け軸の寸法に裁断する。掛け軸にはそういうサイズの決まりっていうのがないです。一番は本紙に合ったサイズ
を選んで仕立てていきます。表具師の感覚で寸法は決められていた。物差しの真上から見るのと少し斜めから見るので寸法が本当に全然変わってくるんで、そういった細かいところでもやっぱり本紙の見え方とかも変わってくるんで、色の取り合わせ以前に落ち着きのない表現になってしまいますのでね、寸法はもう私は一番大事にしております。裁断を終えると並べてみる。この作品は信仰するとか拝む対象になるもので存在感があって、こうどしっと構えてる掛け軸にしていきたいと思ってます。掛け軸には用途に応じた基本的な形がある。今回仕立てるのは仏標層。本紙のへりに糊をつける。本紙の周囲につけるのは幅3ミリの絹。これは筋といい、切れ地に受けた衝撃から本紙を守る。格式高い仏標層に多く見られる。さらに切れ地の糊が本紙に触れないため、完全な形で本紙を残すことができる。続いてその筋に切れ地をつけていく。次に掛け軸の横の部分、柱を合わせる。ちなみに茶室に掛けられる茶掛け表層は千利休が柱を細くし、わびさびを表現したと伝えられている。文様のつなぎ目がきちんと合わさるかを確認する。違う、ここかな、OK、なるほど。縦のライン、あの横のラインきっちり合うように、もう1ミリの誤差も許されない、それほどやっぱ重要な工程になってますね。配置が決まると切れ地をつけていく。慎重に文様を合わせる。そのつなぎ目はほとんどわからない。この柄の設計上、その上か下かどちらかが切れてしまうんですけど、掛け軸ってやっぱり座って見ることが多いので、下の方がやっぱり上よりも目立つので、下で切れるよりも上で切れた方が目につきにくいというか。余分な切れ地を切り落とし、掛け軸の幅にすると、両サイドのへりを3ミリ折り返した。これは耳と言われ、切れ地のほつれを防ぐ。さらにこの厚みが本紙を守るという。巻いていくときに空間ができて、その摩擦が少なくなるんで、本紙が擦れてまた折れが出てしまったりっていうのをなくすためにすごく重要な厚みでありますね。この後、1300年の伝統、手すき和紙の秘密。紙すきの里と言われる奈良県吉野郡。この日、後藤さんは師匠の藤田氏と修復の師匠藤田達也氏とともにとある工房を訪ねた。表具には欠かせない手すき和紙が作られている。
こちらの福西さんが生み出す和紙は国宝や重要文化財の修復には欠かすことはできない。それが兵具のためだけに作られる和紙、宇陀紙。原料の楮に吉野でしか取れない白土を混ぜる。土によって収縮を防ぎ、防虫効果や湿度の調節にも優れている。書いてる書物とか絵とかは酸性で、この宇陀紙、この中に特に先ほど言った白土といって入れる土はアルカリ性。それが長年にわたってその書物を守り続けて、そして中性になっていくわけですな。そういう作用があるからこの宇陀紙っていうのが使われているんやなと。本物の和紙っていうものはやはり呼吸がしないと、呼吸をしてるから何百年と紙が持つわけ。吉野独特の伝統技法がある。水の動きにご注目。止め突き言うて真ん中で水がピタッと合わすようにして、こうすることで繊維がよく絡まり均一な厚みになる。この宇陀紙が1000年以上もの間日本の絵画や書を守ってきた。これがないと日本の文化が止まってしまうということなんで、技っていうのはしっかりと手を動かしてやっていかんとあかんわけやな。今まで以上に和紙の使い方丁寧に使わせていただきたいと思ってます。この一枚の中にこんだけの技術と思いが詰まってるんだなということを感じてくれてると思いますね。京都に戻ると宇陀紙を使った作業が行われようとしていた。裏全面に施す最後の裏打ち、総裏。師匠の藤田氏が硬さを確認、最適な仕上がりになるよう貼る枚数を決める。さらに宇陀紙の白土は掛け軸の美しさを生み出す重要な役割がある。掛け軸のその透け防止の役割を果たすので、後ろの壁の色が本紙に影響を及ぼさない、そういう面ですごい重要な役割です。宇陀紙を全体に貼ることで全てのパーツが一体化し補強される。仕上げに内刷毛でしっかりと繊維を絡ませていく。その後板に貼り数ヶ月かけて乾燥させる。掛け軸に季節を覚えさせることで気温や湿気によって形が左右されなくなる。この後荘厳な掛け軸が完成。数ヶ月乾燥させた掛け軸を板から外す。理想的な形に仕上がっているだろうか。ちょうどいい膨れ具合ですごく理想的な状態です。いよいよ仕上げの装飾。掛け軸に縫い付けているのは風帯。実はこれもともとは鳥よけ。
中国に起源を持つ掛け軸は屋外で鑑賞されていた。その名残が日本の美意識によって装飾として残されている。そしてこの軸棒、収納するときは掛け軸を巻きつけ、また掛けたときにはその重みでよりまっすぐにかかる。こうしてようやく修復は終わった。納品前、初めて掛けた状態で確認する。本紙の修復をした真部さんもその姿を見つめる。うん、綺麗に出来上がってよかった。この瞬間、550年前の掛け軸に新たな命が宿った。この時に初めて生まれ変わったという印象はありますね。見違えるように良くなりましたね、はい、すごく立派な掛け軸になったと思います。修復を終えた掛け軸を納めるのは浄土真宗本願寺800年の歴史を受け継ぐ東山浄円東本願寺。後藤さんと真部さんにとっては初めての納品。本当に大変お世話になりました。楽しみにしておりました。ありがとうございます。ご本尊として信仰されてきた蓮如上人の掛け軸、その姿はどう映るのだろうか。書院造りの床の間に掛けられた、蘇った本紙、そしてそれを引き立てる切れ字、荘厳な輝きを放つ本紙をですね、本当に見事に修復いただきました。また輝きがこう蘇ったような気がいたしますね。いや、見事です。そこに来られたのは本願寺法主大谷長順大家。いや、綺麗になりましたね。蓮如宗のお室の特徴がこう十分出て、いや、これはとても貴重やと思ってましたが、まあ、こんなに綺麗にしてくださって、完全なうちの修法です。後の門が大事にしてくれること思うと確信してます。二人にとって忘れられない一日になったことだろう。作品を際立たせるため の脇役だと思ってて、いい脇役がちゃんといないと主役が引き立たないので、そういった意味でもやっぱりいい脇役になりたいと思います。なくしてはならない技術だと思いますし、これから誇りを持って仕事に取り組んで頑張っていきたいと思っています。関わった職人の技や思いまで後世に伝える、日本の心を伝える未来への架け橋になるために、明日への扉を開け、また一歩夢に近づく。